人生はビバラビダ。フリーダ・カーロ。ねえおじさん、人生って我慢して生きるものって思ってたんだけど違うのかな。その考え、フリーダ・カーロならきっと首を横に振るだろうな。フリーダ・カーロ。歴史この画家だよ。18歳の時に大事故に遭って、そこから一生体の激しい痛みと付き合って生きることになった人だ。そんな大変な人生だったの？何度も手術をして歩けない時期もあった。恋愛でも裏切られた。普通ならなんで私ばかりって人生を恨んでもおかしくない。私なら絶対そう思う。でも彼女が最後に残した言葉はビバラビダ、スペイン語で人生万歳。そんな人生だったのに人生万歳？そう、だからこそその言葉には重みがあるんだよ。でもおじさん、どうしてそんな風に思えたの？多分フリーダは完璧な人生を求めなかったんだ。完璧じゃなくていい？悲しい日も苦しい日も失敗した日も全部ひっくるめて、これが私の人生って受け入れていた。そんな風に考えたことなかった。彼女は自分の痛みや不安を隠さずに絵に描いたんだ。弱さを隠すんじゃなくて表現した。今って SNS を見るとみんな楽しそうで自分だけ置いていかれてる気がするんだよね。わかるよ。でもね、人と比べるほど苦しくなる。フリーダは誰かみたいになるんじゃなく、自分として生きることを選んだんだ。それに彼女は今ここを大事にしていたとも言われている。今ここ？好きな服を着る、美味しい果物を味わう、会いたい人に会う、小さな幸せをちゃんと感じることだよ。私、いつか幸せになることばかり考えて今を楽しめてなかったかも。20代って未来の不安に引っ張られやすいからね。でも人生はいつかじゃなくて今日の積み重ねなんだ。もし今自分の人生なんだかつまらないなって感じているなら、今日一つだけ自分が少し嬉しくなることをしてみな。例えば？好きな音楽を聴くでもいい、気になっていたカフェに行くでもいい、着たかった服を着るでもいい。そんな小さなことでいいんだ。いいんだよ。人生は大きな成功だけでできてるわけじゃない。小さな好きをちゃんと大切にできる人が最後に人生万歳って言えるんだと思う。なんだか少し肩の力が抜けた。誰かみたいに生きるのをやめて自分らしく生きるを始める。それがフリーダ・カーロが教えてくれることだ。よし、今日から自分の好きを無視しない。それでいい。君の人生にもぜひ言ってほしい言葉がある。ビバラビダ。そう、人生万歳だ。